どうも、ハローチューブです。はい、今日はですね、松山空港に来てます。はい、ですね、これからちょっと、練習しにですね、東京に行くので、ちょっと東京での様子を撮影しようと思ってます。まあ、僕飛行機めちゃくちゃ嫌いなんで、本当乗りたくないんですけど、ちょっと東京行ってきます。はい、ということで東京着いてます。で、まあ、東京何しに来てるかって言ったら、ここですね、パグナス。パグナス。はい、ここでですね、まあ、いつも石渡さんにですね、練習見てもらってます。はい、ちょっと、まあ、もう練習 やったんですけど、ちょっと中で話聞きます。はい、行ってみます。石渡さん、お邪魔します。 BGM 入ってますけど大丈夫ですか？あ、 YouTube ですよ。確かに、すいません。収益化してないんで大丈夫ではい、確かに音かぶせるんで、すいません。石渡さん、今日もありがとうございました。私いつもここで石渡さんにちょっと教えてもらいな教がら。えるなんて、とんでもないですよ。いや、本当毎回、はい、ありがとうございます。やっぱ1ヶ月に1回ぐらいちょっと試合まで来させてもらってるんです、毎月。いや、そう。 いつもありがとうございます。後ろにはアキラさんもいます。アキラさんも一緒に練習してもらいました。アキラさん、次試合3月防衛戦もう期待します。ハラパンで有名なアキラさんです。こちらにはイケメンの原さん、お疲れ様です。今度韓国でタイトルマッチ。そうです。3月。なんで俺とアキラにイケメンって言わなかった。なんで。イケメンっていうキャラクターじゃないですか、原さんって。違います。カメラにも入れてくれない。すいません、すいません、すいません、すいません。このいけ、はい、原さんですね、タイトルマッチ。はい、韓国で試合するので見てください。ああ、応援します。もうチャンピオンになりますから、ね、はい、はい、100万人こ、はい。ということでですね、こんな感じでいつもパグナスさんで東京来た時は練習させてもらってます。はーい。はい、パグナスさんで練習させてもらって、場所を移動して、ここはスカイツリーのふもとですね。はい、スカイツリーから見えるケイブさんですね。はい、まあ、自分が東京でずっと働かせてもらってて、愛媛のリトルジャイアントジムも大体ケーブのやつを奥野さんに真似させてもらってます。はい、じゃあちょっとケーブ行っていきたいと思います。まあ、いつも東京来た時はちょっと顔出させてもらってます。はい、ケーブの中に入らせてもらってます。はい、はい、ケーブの代表の奥野さんです。じゃあもう大体もうほぼリトルジャイアントジムはほぼケーブスの奥野さんの真似をさせていただいてます。ありがとうございます。もう本当は自分のこととかもいろいろ相談させていただいて、いつもありがとうございます。はい、上もちょっと見ていきます。はい、2回来ました。橋本さん、ディープバンタム級の橋本さん。橋本さん、次は試合は決まってるんですか？多分まだ言っちゃいけない。あ、まだダメ。5月に決まりそうです。お、いいですね。5月3日金曜祝日におそらく後楽園ホールで決まりそうです。お、いいですね。橋本さんも頑張ってください。はい、ありがとうございます。めちゃくちゃ快適です。はい、神田さん。神田さん、次の試合は次3月3日にクロスオーバーで試合が決まります。お、いいですね。神田さん、やっちゃってください。はい。お、大塚さん、
大塚さん、次の試合は3月31日、はい、パンクラス、なんだったか忘れちゃったんですけど、はい、今日はステージガーデンで、お、はい、決まってますね、3月、はい、大塚さんも次戦は勝って、ありがとうございます、ランキングをアップさせていってください、はい、ありがとうございます、はい、出てます。警部の選手コーチの永井さん、こんにちは。永井さんもいつもパグナスでも警部でもめちゃくちゃ指導頑張って素晴らしいです。はい、こんな優しいコーチいます。警部タダさん、お疲れ様です。タダさんは僕と同じ元パリの、はい、タダさんも警部で働いてて、はい、ありがとうございます。はい、ということで、こんな感じでですね、私は東京でに来て、過ごしております。まあ、また、2日ぐらいですぐ帰っちゃうんですけど、今回もですねとてもいい練習ができて、よかったです。またですね愛媛で反復して実戦に向けて頑張っていきます。ありがとうございました。また見てください。